先生の具合はどうです？まだ容体が悪いのですが、医者の忠告も聞かないで書斎に閉じこもってしまって、ずっと書き物をしているようなのです。心配で。クロイツ先生、ごめんなさいね。ミリス、グエンドリンを救えませんでした。そんなに謝らないでください。ベルベット様が悪いわけではありませんわ。魔王に魔法をかけられてどうすることもできません。その古城へ行きますわ。ミリス、私あの方が好きなんです。きっと私にも何かできることがありますわ。何か必要なものはありませんか？いらっしゃいませ。ご注文はどうなさいますか？かしこま。以上で。かしこま。以上で。かしこまりました。ありがとうございました。何か必要なものはありませんか？ミリス、それでは私は古城へ。グエンドリン様のおそばに参ります。あの子お願いね。もちろんです。あの方を守ってみせますわ。気をつけて。あなたも。また彼らが来るかもしれない。大丈夫よ、心配しないで。彼らとは何かあったのですか？ベルベット様がおられない間に再びゴブリンたちがやってきて、町にあるコインを奪われたのです。おじい様の仕業だ。でも大丈夫です。背中に剣を携えたあの方がコインを取り戻してくれました。あの方、タイタニアが故郷だそうで戻って行かれました。タイタニアへ。その方の名は何とおっしゃったかしら？コルネリウスというお名前です。とても強い方ですよ。コルネリウス様ですって？まさかコルネリウス様にプーカの呪いが？どうして？誰が一体？変身の書のちぎられた項目。
イングウェイはここに来てないのですか？王子様はあれから全くお見かけしておりませんわ。タイタニア、コルネリウス様。Ripple!
いらっしゃい。Thank you.
Not.
男のことで悩んでいる層が出ておる。しかももうすぐ危機が訪れるともあるぞ。わしはしがない占い師、わかるのはそこまでじゃ。色っぽいね、その格好。うちは美人には特別価格だよ。Yes!
何度も申しているであろう、知らぬ。余が語るべきことではない。どこまでも五条春と生贄の数が増えるばかりでございますよ。ウルジュール貴様、この国の兵隊は何とも不甲斐ない。何事じゃスカルディ。バレンタインの王女だ。あの女がここに乗り込んでくる。なんとも勇ましい。コルネリウス様の恋のお相手でしたな、王。あの女とインベイはバレンタインの血を引きながら、実は王大院の隠し子だ。それは因果な決闘だな。その女も捕らえれば王大院はグーの根も出まい。だがあれの鎖は難物だぞ。ベルドンの元に連れて行こう。竜が相手では無傷というわけにはいくまい。いや構わぬ。生きていさえすればいい。来たぞ、幕やれ。あなたは黙っていてもらいますよ。何か喋れば分かっておりますな。バレンタイン王の孫娘ベルベットでございます。タイタニア王、どうぞ押し入ったご無礼をお許しください。何故このような真似を。コルネリウス様が呪われた姿でタイタニアに戻られたと聞きました。一目で構いません。コルネリウス様に会わせてくださいませ。タイタニアを騒がせた罪は罪だが、王も鬼ではない。王子のことは我らも驚きを隠せん。まことの恋とやらは穏やかに実を結ばぬというではないか。王もお前のささやかな望みを叶えるにやぶさかではありますまい。王子の元まで案内しよう。ついてまいれ。罠にかかりおった。
ベリアル名、本気でやっておらぬではないか。
だが、奴が気をそらせたおかげで捕らえられたではないか。気分はどうかね、バレンタイン王女。王大人の娘と呼んだ方がいいかな。鎖さえ取り上げればなんとか弱い。コルネリウス様をプーカに変えたのはお前たちね。お前の兄が望んでしたことじゃよ。イングベイはどこにいるの。王子に化けて王から秘密を聞き出すてはずだったのに、奴は失敗した。そんな回りくどいことをせずとも最初からベリアルで脅せばよかったのじゃ。まあそういうでない、ベルド。王の秘密。ガロン王がその身を魔獣へと変じたダークオーバの魔法じゃ。異界の門を開き、そこに救う禍々しき力を身に移す秘術よ。バレンタイン王も随分と熱心に調べ上げていたようじゃ。変身の書にはその研究成果が克明に記されていた。文献は大いに役に立ったよ。これで詩編にあるようにガロン王が我らの導き手となる。終焉を経て我々は王となるのじゃ。誰も助かりはしないわ。世界が滅ぶのよ。この手にある詩編を見よ。求めていた叙事詩の最後の詩編じゃ。ここに答えが記されておる。よみがえる世上に迎えるは終焉を制す冠なき二人の王。世界は救われるというの。まだわからぬか。叙事詩には浄化された世界で王となるための方法が記されておるのじゃ。まさか。おしゃべりが過ぎるぞ、スカルディ。何、どうせ王大人をどうにかするまでの命じゃ。今しばらくは眠っていてもらうがな。ベルベット姫。どこにもお怪我はありませんか。よかった。ドラゴンは死に、魔法使いも去りました。もう大丈夫です。待って、あなたは、あなたはコルネリウス様なのでしょう。コルネリウス様。